キャベツだね。なんか育てたと思うとやっぱりかわいい。待って、置いたばっかりなのにソースよりくる。見て、置いたばっかりなのに結構見える？あ、なんか大きいね。うん、結構ボリューム。こ
乾杯だよ。乾杯よ。乾杯。乾杯。鶏がっこの味はどうでしょう。美味しい。合いますよこれ。本当。うん。どうなの？私もね。あ、卵ね。桜も食べんの？食べても？